今ですね、チャットの方に、佐野先生の文献を貼ったんですけれども、リンクから、スラックに参加してない方は、こちらのリンクから、ダウンロードしてください。では、今日はですね、東北大の佐野先生にご講演いただきます。佐野先生のご専門は土木環境工学分野でいらっしゃいます。で、最近は統計モデルを使って、下水中のウイルスから流行状況を予測するなどの研究をされています。今日は分野の概要と佐野先生ご自身の研究をご紹介いただけるということで、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。じゃあよろしいですか。はい、お願いします。それでは改めまして東北大学の佐野と申します。本日はよろしくお願いいたします。今回お声掛けいただきましたの佐賀田先生、どうもありがとうございました。で本日の内容ですけれども、まず土木環境工学、先ほど分野の名前をですね、ご紹介いただきましたけれども、どのような内容でどのようなことをしているかということをお話しした後ですね、いくつか私の手元でやっている統計モデリングといいますか、統計モデリングというのの定義はあんまり私真剣に考えてないんですけども、統計のやり方を使った仕事ということでご紹介させていただきたいと思っています。で、当初お声掛けいただいたときは3の4の、COVID-19 関連のですね、ことで、お声掛けいただいたんですけども、良い機会かなと思いましてですね、統計の先生方にですね、土木環境工学で扱っているデータ的なところを少し見ていただいて、ご興味を持っていただいたらありがたいと思いまして、本日準備いたしました。よろしくお願いいたします。で、まず略歴ですけれども、静岡出身でございまして、で、高校から書いた理由はですね、この前、甲子園にですね、母校が出ておりまして、20何回目なんですけども、私も野球部出身なもんですから、ちょっとたまに何年かに1回後輩にですね、楽しい夏を過ごさせてもらっている状況でございます。残念ながら1回戦ですぐ負けてはしまいましたけれども、で、その後、野球やってたなんて言い訳しながらですね、1年浪人してから東北大に入りまして、で、当時はすぐ土木工学科っていうのではなくて、1年生が工学部全体で取る時期でして、今はちょっと変わってるんですけども。で、1年経ってから建築学科と土木学科が合わさった、そこは今も一緒ですが、学科に入って、で、最終的に土木工学を専攻したという状況です。で、そのままドクターまで過ごしまして、で、JSPS の特別研究員と海外特別研究しながらですね、過ごした後、北大にですね、2009年にお世話になりまして、で、8年間いたんですが、4年前に東北大に戻りまして、現在に至るというところでございます。で、まず、土木環境工学の前に土木工学という分野ということで、もうご存知の先生方も多いと思いますけれども、それを表すような写真をいくつかですね、ご準備したので、それをお見せし、まずしたいなと思うんですが、この写真は関東地方のですね、港湾部分を示し、あの、の写真で、これにかなり凝縮されてるなと思って、これをちょっと持ってきたんですが、ここに、道路もあれば港湾もあって、橋もあって、見えないですけど、トンネルもあってという、この辺りがですね、土木工学で扱っていると、これの設計からですね、維持管理というところまでですね、その前の計画も都市計画ということで、土木工学に入りますけれども、そのあたりが、土木環境工学を含む土木工学が、やっていることということになります。で、そうなりますと、橋をですね、もちろん設計してですね、作ると。あとダムも我々の分野に入ります。最近はもうめっきりダムの建設が減りましたけども、ゼロにはなってないということですね。で、あと少し変わって景観なんていうのも土木の分野に入ります。これは女川のですね、被災地のところの今の姿ですけれども、この辺りの景観の設計ですね、これも土木分野。あと水環境の水辺の設計みたいなのも入ったりいたします。で、トンネルも入っていますし、で、あと、そうなりますと、学科としては、今ちょっとコロナで、なくなってますけども、学生の実習の、見学なんて言いますと、開通前のですね、トンネルじゃない、橋の見学に行くとかですね、あと、右下今お示ししたのは、これ実習なんですけども、橋の強度のデザインを競う実習で、何を使っているかというと、これ、パスタの
ですね、茹でる前のパスタの、まあ、そのものでございます。これを自分たちで、考えて橋の形作ってですね、どこまで重さに耐えられるかっていうのを、まあ、少し、まあ、簡単なコンペ的なことでですね、競うというような実習があったりもいたします。で、まあ、基本的には物理の世界でございまして、でここにバーッと書いてある、まあ、土砂流動ですか、斜面崩壊、雪崩、あと構造物の強度安定性なんていうところがですね、みんな物理の世界で仕事でですね、行われているというところでございます。でこの辺はまあ細かいので、お名前だけ示すだけなんですが、うちの学科にいる寺田先生というですね、先生の研究室のお仕事で、ですね、まあ、森口先生という准教授の先生が掲載されたということでしたけれども、これは熊本県でちょっと少し前に、まあ、地震の時にですね、起こってしまった、まあ、人も亡くなってしまってですね、土砂崩れの再現ということで、その結果を、まあ、少し借りてきました。でこういうのもですね、いわゆる応用力学、計算力学といいますか、計算工学といいますか、そのあたりのところが非常に重要な、分野ということができます。で一方で、その土木の中で環境工学というのは少し今後から出てきたものではあるんですけれども、まあ、一つの分野として行われてきているところでありまして、で基本的には水の利用方法というところがメインの内容になりますが、まあ、ここに水の循環、よく何か教科書、小学生向けの教科書でもあるようなですね、水の循環の姿が書いてあって、雨水が山で水になって、でそれを利用すると、で農業で利用する、生活用水で利用するなんていうのがここに書いてありますが、まあ、この中でいかにですね、まあ、無理なく使っていく、水をきれいにして使って、汚いものもまあきれいにして戻すかというところが、もともとの土木環境工学の役割でございました。ただ、先ほどお示しした橋とかですね、トンネルとかと比べると、まあ、トンネルはちょっとあれですけど、水関係のインフラって全部地中に入っていてですね、これは場所を忘れましたけども、水道管の、まあ、施設の工事のところですけれども、まあ、一旦作ってしまうともう誰の目にも触れないので、なかなか社会的にですね、まあ、目立たない土木工学の中でもあんまり人気の、学生にとってですね、人気のある分野ではなかったりするところでもございます。まあ、なんとかそれでもですね、大事な分野ではあると思いますので、社会インフラの基礎ですから、まあ、学生にそのあたりがですね、分かってもらえるように頑張っているところでありますけれども、まあ、少し見栄えが土木学の中では変わっているというところがございます。で、もともと土木環境工学の出始めはやっぱり先ほど申し上げましたように水のところ で水道だったので、衛生工学と呼ばれておりました。で、まあ、工学的に生活環境を改善する、特にまあ近いきれいな水道水を作ってですね、送ると。で、つまり、まあ、土木工学の中でも人の健康にフォーカスが置かれているものでございます。なので本当に初期の衛生工学の先生方は、まあ、少し、教員になる前に医学部にも少しお邪魔して、勉強してくると、公衆衛生の分野ですねといったところもあったそうです。で今ではですね、人の健康というフォーカスのところはあまり変わらないんですけれども、水だけじゃなくて、廃棄物も入ってきています。であと、まあ、水や大気の化学物質であったり、あと病原体、私は病原体が微生物が専門なんですけども、まあ、による環境汚染というのも入ってきてますし、あと少しかなりスケールも広がってですね、全球スケールの大気汚染を扱っている先生もありますし、あと騒音などもですね、音環境衛生工学というのには入るものでございます。でさらにですね、その人健康からだけじゃなくて、生態系の健康というところまでをカバーしつつあるのが、まあ、しているのが土木環境工学、もしくは単に環境工学と、まあ、それで、まあ、生態系、人の健康だけじゃないという意味で、まあ、衛生工学という名前からですね、環境工学というふうに名前が変わってきているところではあるかなと思っております。で、まあ、そういう中で分野の基本はですね、そういう AON とか窒素リンですけども、化学物質、微生物、PM2.5、災害廃棄物などの、まあ、動きをですね、まあ、予測して、まあ、環境問題の解析と、あと対策を行うといった分野になりますので、学問体系の中心は物理モデルです。やはり先ほど申し上げたんですね。ただ、環境工学の方では、物質の変態ですね、化学反応を伴いますので、化学モデルも、まあ、入ってくるというところでございます。物理と科学
が両方大事ということで、まあ土木環境工学ですから地球環境地域環境の、まあ、お医者さんを養成するんだよなんていう方も学生には、あまり響いてはいないんですけれども、はい、言い方としてはしているというところでございます。それでは今日のメインのところの統計モデリングの、まあ、事例の紹介ということで順番にご紹介したいと思います。それぞれですね導入部分がないとちょっとご理解いただくのに無理があるかなと思いましてですね、少し導入部分がありますのでご了承ください。でまず一つ目のですね、水道水源における藻類発生予測の仕事ですけれども、日本の水道水源の構成比を見ると 50% 弱ぐらいがダムと水を溜めて使っているということでございます。で、でも水を溜めるとですね、やはりいろいろ悪いことが起こります。できれば、まあ、かけ流しがいいんですけれども、水の量をですね、水量を確保するにはダムがどうしても必要だと。そうなったときに、悪いことが起こることの一つはこういう藻類の発生度。で右の写真にありますけど、青子がですね、これはほぼ毎年、場所によっては発生しています。特に暖かい方ですね。南の方ではもう毎年発生しております。で代表的なのはこのミクロキッシスという藻類と、あとアナベナと呼ばれるもの。あとフォルミディウムというのもありますけれども、まあ、上の2つが主にですね、発生してしまうと。で、問題としてはですね、右下にこう異臭味なんて書きましたけども、この健康への被害をですね、もたらしてしまう時もあります。で、まあ、もちろん水道なので、味がするとか、匂いがすると、これはもうまずいですから、異臭味も異臭味障害も、まあ、生じるので、対応しなければいけない。でこれは何に関連しているかというと、左上のろ過障害でありますけど、浄水処理を阻害するということですね。これでうまく藻類に由来する物質が取れなくて、でまあ、こういう健康への被害とか、異臭味障害とか。日本では健康への被害はあまりないんですけども、外国では保護されております。であとはまあ景観も悪いですし、他の水生生物、やはり種類が優先してしまうと、他の生物にも影響してしまうという。でございます。で、まあ、あまり右上の方はですね、対応がしっかりできているわけではないですけれども、やはり、水道工学としましては、こういう藻類による被害を最小限抑制しなければいけないので、まあ、じゃあどうするかということになります。で、対象ダムはいろいろありますけれども、本日はこの室尾ダムというですね、奈良県のダムのデータを使って、はい、結果をご紹介しようと考えておりました。ではい、青子がたびたび確認しております。穴部も、はい、確認している、されているところでございます。でじゃあ、どうしようかって、いろいろ対応策はあると思うんですけれども、一つは予測を少し早めに、これは1週間後ってありますけど、1週間前に藻類が発生、1週間後にするかどうかを予測するというところも問題設定として行いました。でこれはなんで1週間かというと、これダムの管理者の方々にお話を伺ったりですね、して、あと、まあ、データも見ながらですけれども、管理者の人たちにとっては、まあ、あらかじめ分かるんであればそれはありがたい。何かというと、右上にあるように取水地の変更したり、あと放流量流入量の調整、特に放流量ですけども調整をしたり、あと凝集剤の増加を浄水場の方で、ね、準備したり、できるので1週間あれば、1週間前に予測できるんであればこれはありがたいという声が多かったですの で、それで1週間後の予測をトライしてみようということになりました。で、データとしては藻類が発生するかしないかということで、まあ、日分類、2つの値にありますので SVM がいいんではないかということで、採用した次第です。使用データとしてはダムの管理者の方で、もうかなり長い期間ですね、20年30年と月1回の栄養塩データ、窒素濃度、リン濃度、あとその他水質データが揃っております。でこれを使用しようと。であとは1週間後ということなので、その過去7日間、前なのか、次の7日間といいますか、まあ、7日間の気象データを、まあ、アメダスの方から取ってこようと。これは降雨量であったり、気温であったりというところでございます。でこれをとにかく、まあ、データを整理して、1週間後、このように予測しようと。したところです。これはデータの処理をまとめたところでございますが、はい、今申し上げた通り気象データ、栄養塩データ、水門データ、このあってこれを選ぶときにはやはりダムの管理者の方のですね、経験というのは非常に 役立たせていただいたといいますか、なぜ栄養塩はだけ過去1年間の
平均濃度かといいますと、やっぱ管理している立場から、この過去1年間の平均濃度がある一定以上だと、どの種類の藻類が発生しやすいとかですね、そういう経験がお聞きしたのでですね、それではこれはじゃあ、過去1年間の平均濃度ということで扱おうということでやっております。で、水門の方のこの流入量とか放流量、これも、要はダムの水の入れ替えっていうのが大事なんだというお話が管理者の方からありました。もちろん、そこでですね、とどめておけば、ずっと溜まっておけば、そこで藻類が発生しますけれども、発生するような時期にですね、放流量を上げると、流入がなければそのまま減ってしまって、ちょっと水使える量が減ってしまいますので、管理としては気をつけないといけませんけれども、ダムの水の入れ替えっていうのは、よく入れ替えればですね、藻類の発生を抑えられるという感覚も経験上あるということで、で、ここも入れております。気象の方はアメダスからと言いましたけれども、例えば気温ですと、その次の1週間の最高気温の平均値でありますが、天気予報でですね、次の1週間、週間天気予報ですね、それの値を使えればいいかなということで、この辺をピックアップしてきています。で、前処理は普通にやるとして、でラスト回帰、生息化回帰を使って少し変数選択してですね、モデルを選択できないかなということでやって、で最後、SVM に落とし込むということをやっております。で、いくつかですね、生息化で絞ったとはいえ、それでも SVM でちょっとパフォーマンスを見てみようということで、ここに示すような、生息化回帰の後ですね、少し、形の違うモデルを選んで、ミクロキシス5種類、アナベナ3種類ということで、パフォーマンスを比べております。で、これが結果で、ちょっと示し方が先生方の普通のとちょっと違うのかもしれなく、見えにくいところもあるかもしれませんが、その辺はちょっとご了承いただきたいですけれども、線形カーネルのところで言いますと、学習データ使っていたときの正答率は 60% で、検証データ使うのときには正答率は 73.3% で、適合率、再現率、F1 というのをここに並べているということでございます。で、この段階ではどれが一番いいかっていうのはあまりですね、決めずに、こういうもんかと、あまり先生方が見ると高い値ではないと思うんですけれども、環境データを使っていると結構精一杯な値がこの辺りじゃないかなという感覚はございます。ただ、ここの段階でどれがいいっていうのはまずやめて、少しもう一個理屈を加えて選ぶということをやっております。その理屈の前にアナベナの方ですけど、アナベナの方も、さっきミクロキストよりは生体率、正答率がちょっと上がったりしてますけれども、それでも90はいかないというところでございます。じゃあ、何を、裁量モデルとするかというところの理屈ですが、やはり管理者の方々に予測を出すというときにですね、要は、発生すると予測したのに出なかったっていうのは、それはあんまりダメージは少ないわけですね、管理上。もちろんそこは予測するとして、予測出ると予測して出てほしいですけれども、それよりも予測しないと予測したのに出てしまうと、異常発生してしまうという方が、工学上、管理者としてのダメージは大きいわけですね。なので、この信用成立をですね、100% にして、その時にどれだけの確率で、偽陽性率を低くできるかという視点、という立場に立った方がいいだろうと、工学上ですね、というふうに考えました。なので、この、ROC カーブ を見た時に、もう信用成立は 100%にしたいということですね。で、その中で偽陽性率が今一番低いと。この場合にはこの点を取ると。この ROC カーブでどこの点を取るって、この矢印、この辺を取ることが多いのかなと、バランスを取ることが多いのかなと思うんですけれども、工学上の意味付けとしては、理由付けをもとに考えると、この黒い点のところを取るべきだろうと。で、それで、ミクロキシスアナベナで、それぞれの式でですね、どこ、今の点、今お示しした点のところで、どれが一番パフォーマンスの値はいいかというと、この、黄色というかオレンジで示したところ、ミクロキシスでは一番、で、線形カーネルを使ったもの、アナベナでも一番で、線形カーネルを使ったものっていうところであったというものでございます。それでも、そうですね、この状態であれば、
出ると、出ないと言って出るといった状況は、まあ、なくなっていると。ほぼないと言いますか、はい、だいぶ抑えられているという状況。で、運用上非常にですね、悪くない、ダム管理地から見て悪くない状況であるというものでございます。はい、でこれがまず一つ目の、例でございました。で、二つ目は、水中病原体の濃度分布推定ということで、ちょっとまたガラッと話が変わりますけれども、この話をご紹介したいと思います。で水中病原体ですので、私が冒頭申し上げた通り、専門なんですけれども、まあ、コロナでもいいですし、もともとやってたのは胃腸炎関係ですね、ノロウイルスとか、そういった病原体でしたけれども、まあ、非常に困っていたといいますか、悩みはですね、右の書いてあるように、これは横軸がどんどんで、縦軸が時間ですけれども、時間的な変動が非常に大きいというところでございます、濃度のですね。でこれは群馬大学の加藤先生と一緒に、まあ、ほとんど理論的なところはですね、加藤先生にお願いしてやったところなんですけれども、基本的にはこの、まあ、時間変動があっても、これはですね、確率分布として扱えば、まあ、なんとかなるところではあるんですが、問題は定量限界があまり良くないと、微生物を測ってますと、そういう問題があって、ここを今、14個ですね、測定して、14回測定したうち4回しか、陽性というか数が得られてないと、定量限界値を超えてないという状況、これは非常に普通に見られる状況です。で、当然ですね、これ、陽性だけ使って分布をついてしまったら良くないわけで、これは本当の分布からはだいぶずれた。ものになってしまいますから、どうにかしなきゃいけないということは昔から問題点としてございました。で、私は微生物と言いましたが、これはこのヘルセル先生とは化学物質の方の先生ですが、やはり水中の病原体じゃなくても化学物質でも同じような定量限界というのがあって、で、要は、陰性のデータが出るのが左側打ち切りと、レフトセンサーデータということなんですが、まあ、この時によくやってくるのは微生物の化学物質でも、レフトセンサーのその陰性の方に何か定量限界値とか、定量限界値の半分とか、あまり根拠がない値を入れてしまうと、サブスティテューションとこの中でも書いてあるんですが、それがこれですね、サブスティテューティングバリューということですね。よろしくないと。やめた方がいいっていうのが、言われていることも随分前ですけれども、で、これは化学物質の中で言われたんですが、微生物も同じだろうということで、はい、そうですね、サブスティテューティングバリュー。ノンディテクト、should be used rarely ということで、まあ、めったにやるもんじゃないということなわけです。で、じゃあどうするかって、この場合、14個中10個が全部ネガティブと、陰性データということですので、まあ、それでもですね、なんとか真の分布を推定できないかと。でそのためには、まあ、陽性サンプル、この図の場合4つですけれども、何個ぐらい必要なのかというのが、我々の土木環境工学としては重要になりますというのは、何個必要だと、陽性サンプルが出ればいいのかということが分かれば、サンプリング計画、モニタリング計画に反映することができますので、例えば、これ後からも申し上げますけれども、何パーセントぐらいですね、必要、陽性サンプルが必要だということが分かればですね、全体の 何個を、分析すればいいかということが決められますので、これは同環境工学としてはありがたいことになります。で、あと、どのような分布推定手法が適用可能なのかということで、この辺はちょっと加藤先生にお任せしたんですけど、ベイジアン推定とマキシマムアップポステリオリ、マップの方法と。結論としてはベイジアンエスティメーションの方がパフォーマンスが良かったので、こっちで全て、ほぼ全て計算はしていますけども、前半の方は両方やっているという状況です。で、何をやったかというと、この正規分布1、1ですね、平均値1、標準差1の、をトゥルーディストリビューションとしまして、で、乱数を発生させます。で、10個発生させて、で全部使って、元の分布を推定するというと、この右上の図になります。これ、で、上がベイジアンで、下がマップということになります。で、これも、青の点がトゥルーディストリビューションですから、まあ、非常に、ちょっとずれてますけども、非常にですね、いい感じで推定できている。で、これからですね、ポンポンポンと進みますけれども、1個ずつ陽性サンプル数を減らしていくと、ここ10から9になって、で8、7、6、5、4、3、2、1という状況です。で今、
パッと見ていただきましたけど、やっぱり当然ですが、数が増えれば、真の分布というのは推定しやすいということになるわけです。やっぱり1、2、3というと、もう全くダメと。で、これを100回繰り返してですね、どれぐらいあればいいかということを見ますと、まあ、10分の10と比べて、ちょっと主観も入るかもしれませんが、7と8、7、8ぐらい、8ぐらいあると、まあ、いいのかなというところになります。で、これを今度10ではなくて、12、あんまり変わりませんが、なんで12かというと、先ほどのダムのモニタリングでもありましたが、月に1回の調査って結構ありまして、そうするとこれ月に1回、1年間やると12個たまる。ので12ということで、同じことはベイジアンだけ使って、ベース推定だけ使ってやっております。図としては左上が平均値、右上が標準偏差ということで、これが1で、ここ0ですけれども、そこにまあどう前進していくかと。点線が真の値ですね。それを何個陽性サンプルがあれば、まあ、問題なくですね、推定できるかというところでやっています。で、12個あると、もちろん1、2、3ではダメなんですけども、まあ、7、8、9ぐらい、まあ、8ぐらいあるといいのかなと、12分の8、ちょっと主観も入りますけれども、75% ぐらい陽性率でいうとですね、必要かなと。で、これを24個、月2回サンプリングして分析した結果があるとどうなるかというと、まあ、この図ですけども、12から24の間はちょっとやって、13から23はやってませんけれども、24がこれで、陽性率 100% のここで、で 50% で、そんなに、はい、悪くなる、すごく悪くなるわけではないと。8、7というとちょっと、まあ、ずれもありますけれども、要は、全体が12ですと、サンプル数が12ですと、75% くらい抑制率必要だったのが、24に全体のサンプル数増やせば、75はまあ、75あればいいんですけど、75% あればいいんですけど、50% くらいでも抑制率がですね、悪くない推定ができると。さらに月4回、週1回ぐらいサンプリングしたらどうなのと。でそうすると、まあ、24でもですね、本当48と結構まあ変わらないというか、まあ、12でもいいんじゃないかと。本当、これ主観で申し訳ないんですけども。まあ、12で良しとした場合ですね、これはもう48分の12、25% ということになります。陽性率、求められる陽性率がですね。なので、一番初めの方にサンプリング計画に反映できると申し上げましたが、どういうことかというと、はじめにですね、対象の病原体、この場合には病原体ですが、対象物質の分析を、プレリミナリーに行って、大体の陽性率を得ると。で、10% だと、陽性率が 10% で大体値が得られるということであればですね、でかつ、数として、陽性数の数として、まあ、10とか12ぐらい、まあ、10の方が分かりやすい、10ですね、を目標とするということであれば、全体のサンプリング回数を100にすればですね、陽性数10を確保することができるということになるわけなので、じゃあ、モニタリングはですね、トータルサンプルナンバー100を、まあ、目安にして、計画を立てましょうということになるわけです。なので、はい、あまりこう、なんていうか、問題設定としては難しくないと思うんですけれども、土木環境工学としては非常に価値のあるですね、知見をこの計算からですね、得ることができたというふうに考えているところでございます。はい、それで今2つ、サートですけれども、お勧めさせていただきました。で、3つ目がですね、やはり水中病原体の話で、今度は消毒の効率の予測ということになってございます。で、また少し話が変わってきますけれども、ウォッシュというものがございまして、これはウォーター、右下にあるウォーターサニテーションハイジンの略なんですけれども、世界保健機関 WHO ですね、今、新型コロナのニュースでたびたび出てくるところでございますけれども、そこがですね、前々から、主に途上国の衛生状態をですね、改善するために何をすればいいかと。で、医学的介入っていうのは、まあ、例えばロタウイルスっていうですね、乳幼児の胃腸炎を起こしてしまうんですね。で、脱水で年間50万人ぐらい赤ちゃんが亡くなっているようなウイルスだったんですが、まあ、そのワクチンが、まあ、できてまして、日本では任意でお金払えばですね、赤ちゃんがこうペロペロ舐めるようなですね、ワクチンになってますが、これ注射になってますね。基本的には舐めるものになってますけれども、
途上国にですね、国際機関お金を出して、接種率を上げるというような活動というのは随分行われてきていました。でもそれだけじゃなくて、やっぱ公衆衛生的な介入が右側が大事だということで、で、きれいな水を使えるようにするとか、トイレを作るとかですね、あと、まあ、手洗いを奨励するとか、そのような活動も合わせてやらないとダメだと。で、この消毒効率予測っていうのも、まあ、それにのその一環ということになります。特にウォーターサニテーションというと、今、行われる SDG ですね、サステナブルデベロップメントゴールズの6番目が、この水とトイレの話になってまして、まあ、それとの関連でもよくウォッシュの話が出てくるものでございます。で、プラスしてですね、まあ、これ下水処理場の絵なので、まあ、少し途上国じゃなくて発展、まあ、日本を含むですね、先進国の話にもなってしまいますが、まあ、こういう立派な下水処理じゃなくてもですね、下水処理水を、この処理水というのは下水のちょ右の方ですね、まあ、消毒もした後かしないときもありますが、農業用水に使いたいとか、またまたちょっと飲み水の原水に使いたいとか、そういうところもございあの世界を見ますとたくさんございます。日本は水資源が豊富なので、あまり下水処理水を再利用するしようというところは、モチベーションとしてあまりないですけれども、需要としてないんですけれども、アメリカでも、西海岸、カリフォルニア州ですとか、あと真ん中でもテキサスとかアリゾナとかってなりますと水がないので下水処理水をなんとか農業には当然として飲み水の原水としても使おうというのがあります。あとはシンガポールとかオーストラリアもありますし、中国もそうですし、まあ、イスラエルなんかもかなり積極的にやってたりします。中東もそうですね。で、まあ、その時にどうですね下水処理水の水質を管理するかと、従来からやられているのは下水処理水の大腸菌を測るとか、そういうことすればですね、まあ、一応きれいかどうかって分かるんですけども、残念ながらこの大腸菌がいたかどうか分かるのは1日後なんです。一晩培養してなんてやりますので、その時にはもう水が使われちゃって、飲まれちゃってという状況になっちゃうわけです。で、同じ状況は食品でもありまして、食品のこう抜き取り検査っていうので、その、まあ、例えば牛乳とかオレンジジュースとかということにもなりますが、抜き取り検査して微生物がいるかどうか検査してもですね、それが分かるのが次の日なのでもう消費されちゃってるっていうのがよくあるパターン で、それをどうにかしようっていうのでこの HACCP というやり方が行われています。これ被害分析重要管理点というハザードアナリシス&クリティカルコントロールポイントの略ですけども、要点はですね、このファイナルプロダクトの干渉するんじゃなくて、まあ、してもいいんですけどするんじゃなくて、重要管理点、微生物が増えたり減ったりっていうことをしてしまう場所をまず特定してですね、でそこでのコントロールパラメータですね、管理基準、クリティカルリミットとも訳されますけども、を決めて、でそれをモニタリングしようと。例えばこれ一番消毒槽ですと、この HOCL、次亜塩素酸という塩素の消毒剤ですけれども、これの濃度と接触時間、これをモニタリングすると。でそれがしっかりですね、接触して消毒されていれば、ここはもう出てこないだろうということですね。でここでずっと処理水のモニタリングしていると、まあ、濃度も低いので、先ほどの2つ目の話の定量限界した話も出てきてしまうので、あまりうまく把握できないんですが、塩素だとセンサーがあったり、あと接触時間なんかはこの大きさと流量で、まあ、コントロールもできるので、まあ、そういう常時監視できるパラメータに落とし込もうと。いうのがハサップになります。で、プラスしてちょっと他のコンセプトもあるんですが、マルチプルバリアコンセプトといいまして、どういうことかというと、全体で、これ6ログとありますが、6ログ減少というのが100万分の1にするという意味です。10の6乗分の1にするという意味で。で、入り口から出口までで6ログ100万分の1にする。それを処理ごとにですね、割り振って、これ1、2、3で、例えば割り振ってますけれども、6ログを全体で足し算で、達成しようと。で例えばディスインフェクション、これ消毒ですが、消毒で1000分の1にするというふうに割り振れられたら、この1000分の1になっていることを、まあ、ハサップ的なアプローチで、モニタリングしようと。はい。っていうのが、まあ、マルチバリアというのは、このいくつも複数で、全体の除去を達成しようという意味ですけれども、つまり割り振られた値で OK だと。
というのがマルチバリアコンセプトですが、でそれを3ログと決まったら、それをモニタリングする方法は波作的にやろうというのが今の流れになっています。で、ですけど問題としては、3ログですね、1000分の1にするための演奏濃度ですとか、接触時間、まあ、これを予測したいわけです、決めたいわけですけども、まあ、これまではですね、もう新しく出てきた方向だということがあって、なかなか、すぐウイルスの除去効率とかを予測できる、推測できるですね、ものがなかった、方法がなかった。あと、さらに、下水処理場間で、場所が違えば水質が違ったりしてですね、この SS っていうのはこれ固形物量でして、DOC っていうのは有機物量です。こういうのが全然違うと、温度も違う、pH も違うとなってくると、まあ、なかなかちょっとモデリングも難しくなってくると。で消毒剤濃度に固形物とか有機物が影響しますし、温度もします。で温度自体で微生物が死んだり、生き残ったりしますし、pH も微生物の、すみません、LRV というのはログリダクションバリューというので除去効率というんですけれども、これに与える影響もかなりいろいろあると。でこれらをですね、まあ、どうモデリングするかということになるわけです。で、この我々の仕事の中で2種類、試してまして、で1つ目はこの従来の不活化モデル、パラメータ予測とありますけども、EHF モデルというのを、エフィシエンシーホームファクターモデルというものがありまして、このログリダクションバリューをですね、まあ、基本的には時間によって減っていく線になるんですが、これをどう4つのパラメータですね、K と N と M と K' という4つのパラメータで描くモデルが従来からありました。なので、この4つのパラメータを水質で予測して、ある水質の時には K と M と N。K' というのが消毒剤の減水効率なので、これはまあちょっと違う種類ということで、あと6つ、K、M、N を水質ごとに予測して線を描くと。これを1つ試しました。もう1つはそうじゃなくて、もう直接ですね、この式を使わずに、直接消毒剤の強度と、あと水質のパラメータ使って、式を作ろうとやっています。結果的には上の方があまりうまくいかなくてですね、予測ができる、K と M というのを予測できるんですけども、やっぱりこの式の元々の形が少し入り組んじゃっているので、すぐもうむにゃむにゃ回ってしまうんですね、簡単に言うとですね。あまり使い方が良くなかったので、基本的には下の方で行いました。で、生息化ということ、まあ、リーチ、ラスト、エラスティックネットというのを、もうこの辺の詳細はですね、お詳しい先生方多いと思うので、飛ばさせていただきますけれども、まあ、試そうということで、基本的には線形回帰で、Y がつまりログリダクションバリュー、ウイルスの除去効率ということになりますけれども、ここに pH とか温度とかということで、係数を使ってですね、パラメータを使ってやっていくと。であとベイズ生息化っていうのもあるということで、ベイジャンリッチと ARD っていうのも採用して行いました。あと、まあ、ある条件下でいろいろ変わるっていうのを表すね、海藻ベイズもですね、ちょっと使ってみようということで、行っております。で、これは例えばノロウイルスという、私一番取り組んできたウイルスに関しましては、まあ、非常に遺伝的な多様性が多くてですね、G2-4 とか G2-2、G2-1 というのはこれ全部遺伝子型の名前なんですけれども、まあ要は遺伝系統が違うんですが、まあ、それぞれですね、消毒剤耐性が、感受性が違って、でかつ同じ G2-4 であっても、試験した人によって違ってなんていうことが、こう、まあまあまあありますので、まあ、そういうのが少し、モデルの中で表せればなと思ってですね、海藻ベースも使っております。検証の仕方ですけども、この時は 2種類試しまして、全体のデータの8割をもう訓練データと使って、2割をバリデーション。テストデータに使うというのが一つ。で、トライアル2というのは、訓練データとして、論文ごとです。これ論文からデータを全部取ってきてるんですが、論文で4つデータセットがありましたら、3つを訓練データに使って、最後の1つの論文のデータをバリデーションに使うといったようなことをしています。なんでこの2種類やったかというと、やっぱり結構研究ごとですね、この研究を行われたスペインの先生なのか、アメリカの先生なのかっていうので、少し同じ遺伝子型のウイルスでもデータの傾向があったりしてですね、そういうところがあるので、まあ、こういう分け方するとどういうふうにですね、精度が保てるかっていう視点から行っていたところでございます。で、これはデータの数ですね、これが推奨データ数、その、
まあ、機械学習的な時にやるときに N が50レベルが多分違うんだと思います。もう本当にビッグデータを扱われている先生はもうレベルが違う数の量をノーデータでやられているはずなんですけども、我々としては非常にいつもデータセットのサイズが小さいと。これはお金もかかる水質 の, かあの分析ですね、お金かかったり時間かかったりということで、まあ、なかなかですね揃ったデータがないということで、どうしてもですねまあ、こんなようなレベルでやらざるを得ないところがございます。これはやっぱり分野的な問題もありまして、また1個目のダムの話に少し戻りますと、月に1回、2、30年なんていうデータもあるので、まあ、そうするとデータセット大きくなるんですが、そのデータは何、2、30年前からですから、何にどう使おうかっていうのは全くなくですね、蓄積はされてきて、もう使い方は次の人にも任せようっていうですね、データの蓄積の仕方なので、それはやむを得ないのかもしれませんが、必ずしも使い勝手がいつもいいデータがあるわけじゃないというところもございます。まあ、使い勝手という意味では一般的な機械学習の場合も同じ、いつもですねちょうどいいデータがあるわけじゃないというのはいいかも、同じかもしれませんけども、はい、データサイズは基本的には小さいというものでございます。で、結果ですけれども、図の見方、MSE ですね、平均事情誤差を計算しているので、一番値が小さいほど、まあ、精度が高いというものです。で、点線と実線がありますが、点線は学習の時の値、MSE。で、実線は検証した時の値と。ですので、ポリオウイルスのこの今示しているところのように、トレインとテストであまり変わらないというのがいいんですけれども、基本的にはテストの方が高くなってしまうという状況、化成語というんですかね、はい、学習データにあまり化学習かということになってしまうと、ここに見られるようなテストでかなり MSE が上がってしまうというような状況になると理解しています。で、まあ、そんなこんなでも、まあ、こういう関係性が出ますので、ここからちょっとここも主観が入りますけれども、ノロウイルス、ロタウイルス、ポリウイルス、コクサッキウイルスという4種類でやってみたときに、コクサッキって右下ですが、あまりどれでもあまり差はなかったんですが、他の3つは、ベイジャンリチカ ARD を使って、かつ、工事以降ですね、コードラティックとか、インタラクションとかありますけれども、まあ、少し2乗しか使ってないと言いますか、2乗項までしか使ってないと言いますが、ハイアタームを使ったときに、まあ、精度はある程度、まあ、高いと。という結果でございました。で、トライアル2の場合も同じようにノロウイルス、ロタウイルス、ポリウイルス、コクサキウイルスということで同じように知っておりますけども、そうするとちょっとウイルスごとにですね、一番良さげなものが変わってきまして、ノロウイルス前はラッソ、もしくは ARD と、まあ、そういう相互作用法を入れた場合が良いように見受けられましたし、ロタウイルスは ARD と相互作用法が良かったと。メインなウイルスごとちょっと変わってきてました。これを総合して、1個目のやり方と総合して、まあ、一番いいんじゃないかなっていうのをですね、まあ、提案していると。ノロウイルスとロタウイルスは ARD と相互作用を使ったモデルがいいんではないかということですし、ポリウイルスはベイジャンリッチと相互作用。で、コクサッキウイルスの場合には、ラストとクワドラティック、工事項というものを使っていくのがいいんじゃないかというふうに、提案していたところでございます。で、階層ベースを使ったどうかというところで、階層ベースを使ったから良くなったということはなくて、生息化のモデルの方が成績が良かったという結果でございます。で、こういうのが、最終的にですね、作ったモデルで、じゃあ実際予測しようと。4ログリダクションバル、4ログ1万分の1にするというのが、消毒の結構目標値として、使われますので、それを目標として、こうちょっと改良されちゃってますけども、まあ、時間ですとか、pH ですとか、温度ですとか、そういうのを設定してですね、で、この場合にはオゾンの濃度、消毒剤としてオゾンを使ったときにオゾンの濃度と、あとそのオゾンの分解係数の組み合わせで、どのぐらいのところでコントロールすれば、4ログ達成できるかと。4ログ達成するとこの白線で、青に行くほど高いので、これより、まあ、上にある状況で運転はコントロールしないといけないんですけれども、まあ、そういうところで計算上ですね、制御すべきパラメータとそのレベルというものが同定できるというものでございました。
では最後にですね、COVID-19 の流行予測ということで、ここの内容についてご紹介させていただきます。もともと東北大学の方で、ノロウイルスについてですね、私もずっと携わってきたと申し上げましたが、下水中のノロウイルスの濃度というのを使って、感染症の流行の早期検知をしようという取り組みを行ってまいりました。これがその、イメージ図なんですが、従来ですね、この上の方、下水関係ない場合ですね、まず病院での検診が行われてですね、で胃腸炎だと診断されて、でそれが、何の病原体だったかとも調べると、ノロウイルスだというのが分かってくるんですけども、でそれが集計されて、定点あたり、病院の1定点あたり何件超えると警報を出すと、このノロウイルスの胃腸炎が今流行してますよと警報を出すというシステムは従来からありました。ただちょっとここに時間がかかるんですね。まずそもそも全員がお腹壊して全員が病院に行くわけではないと。でプラスかかった人の全員分がですね、検査されるわけでもないと。でデータ集計に時間がかかるということで、かなりこの対応が遅れる状況ではございました。これインフルエンザも同じような状況です。ありました。なので、それより前にですね、感染症発生しているということが分かれば、下の方ですけれども、下水を見ててですね、ちょっと増えてきたら、少し気をつけてくださいというようなですね、情報発信をすればですね、感染症拡大が抑制できるんじゃないかというのが、このコンセプトです。そういうことができることの根拠なんですけれども、宮城県内の、下水処理場で、ノロウイルスの濃度というのを前から測ってまして、青点がですね、流入下水中のノロウイルスの濃度になっています。で、この棒でグラフで書いたのが胃腸炎患者報告数でして、これノロウイルスだけではないんですけども、ノロウイルス、ロッタウイルス、あとサポウイルスというウイルスとかですね、その辺の、足し算なんですが、でもこの冬、10月、11月ぐらいにこうピークがあって、で、ここ、後ろの4月ぐらい、これロッタウイルスなんですけども、ノロウイルスに関してはやっぱり毎年ですね、11月ぐらいから、年明けぐらいまでピークがあるというのが、状況でした。で、こう緑色で書いた1月13日、1月26日、12月25日というのが、先ほどの1ページ前の図の上の方ですね、患者さんの数、報告数をもとに、警報が出された日ということです。2013年、4年のシーズンは1月13日に、警報が出された。それに対して、ちょっと下水中濃度の域値といいますか、線を引いてあってですね、これ以上増えたら、ちょっと注意しなきゃいけないねっていう線を引いてですね、これは非流行期の濃度の、プラス2シグマという値でちょっとこの時には設定したんですが、そうすると、この13年、14年のシーズンの12月18日にですね、このレベルを超えています。で、その次のシーズンは1月29日が警報発、従来の警報が発信された日だったんですが、下水を見ていると12月10日にはもう超えていたと。最後の15年、16年の時には12月29日に、従来型の警報が発信されてますけども、その時はもう11月11日にですね、この警報レベルを超えてたということで、1ヶ月かそこらですね、ちょっと早めに分かるんではないかということで、この流行、ちょっとタイトルがおかしくなってますけども、流行情報をですね、発信すると。で、ウェブサイトも作っています。下水中ノロウイルスの濃度情報発信サイトということで、でここでやれることは、情報を受け取りたいという方はメールアドレスを登録してくださいと。他は全部任意で、登録できればしてくださいということでやってまして、で、2017年から運用しています。この当時ですね、この時は12月6日に、濃度を情報発信濃度を超過したということで、当時のまだ124名しか登録されてませんでしたけれども、方にメールをですね、送っています。ここで手洗いをよく洗うと、この活用後対策ですけども、気をつけてくれとしかちょっと言えないんですが、早くですね、この上昇していることを言っていると。で現在もですね、あんまり増えてなくて656名の登録者で、かつ新型コロナウイルスが流行ってからノロウイルスの感染者は非常に減ってまして、もうちょっと、新型コロナウイルスに圧倒されている状況でございますけれども、今年ももちろん、濃度が上がればですね、発信はするというところでございます。
ただこれを活用してちょっとコロナウイルスの方もですね、何かできないかということでやってきたというところでございます。でこれがその宮城県内の下水処理場の、まあ、ノロウイルスと同じところで分析した時の新型コロナウイルスの分析結果なんですが、去年の8月から今年の3月まで示してますけれども、丸が分析したところで、青丸が陽性サンプル。で、ここが定量限界値ありますから、これ実は8月からずっとやっていて、1回しか定量限界値は超えませんでした。ただ、定量限界値超えてないんですけども、まあ、いたかどうかは、かっていうといたと。まあ、つまり陽性だと。検出限界値は超えているというものがありまして、それを青く下の方に書いてあります。グレーが出なかったとか。で、傾向としては、8、9、10なんていうと、まあ、ちょっと低かったんですね、陽性報告者数というのはですね。やっぱり割合としても陽性の割合も低いと。で、11月と、あと年末年始に大きなピークがありましたが、そうすると陽性サンプルが得られる頻度は、確率は上がっているという傾向が見られましたので、ちょっと、計算の方法をですね、枠組みを変えまして、陽性率、下水陽性率ですね、4週間平均でありますけれども、4週間で週2回、2サンプルなんていうことで、週に、要は8サンプル分析してたんですが、で1ヶ月で32サンプルと、週は32サンプルということで、32サンプル中何個陽性だったかっていうのが緑色です。で、赤が先ほどのこの報告者数ですね。の、まあ、4週間、陽性率を4週間平均で書いたので、割合、陽性報告者数も4週間合計しようということで、赤い方で書いてます。そうすると、陽性報告者数が上がるちょっと前にですね、陽性率も上がっていると、ここも少し前に上がっているということで、これであれば、陽性率使っていけばですね、この赤い方の推移を、陽性者報告数の推移を、まあ、予測できるんではないかと考えた次第です。で、こういう、まあ、少し下水の方が早まるというのは、まあ、おそらく COVID-19 の状況を示していて、感染してから発症まで潜伏期間もありますし、陽性として確認されるまで、待機して、まあ、検査する。これ自治体によってこの長さは違うと思いますけれども、まあ、こういう時差もあるので、まあ、発症の前、もし発症時、もしくは発症の前から廃止されているということであればですね、下水の方でですね、検出するっていうのはかなり意味があるんじゃないかと。自主の陽性確認者数っていうのは今週までの感染者数に、まあ、依存するところがあるはずで、まあ、それは下水中の濃度を見ていれば、まあ、今は陽性率ですけども、いいんではないかと考えたところです。で、データとしては、まとめ方としては、4週間の平均陽性率ということで、5週間前から先々週までと、ここから1週ずつずらして、3つデータを作って、最後の一番右の赤い陽性報告者数を予測するということを行いました。で、方法は、ニューラルネットワークと、ランダムフォレストと、すみません、もう一つ忘れましたが、もう一回やったんですけども、ニューラルネットワークが一番パフォーマンス良かったので、その結果だけ、お示しします。で、これは結果で、右側から言いますと、これ、実報告数という予測値の、比です、比較ですので、まあ、1対1の赤い線に近ければ近いほど、まあ、精度が高いということになりますが、私が当初思ってたよりは良かったなと、これもちょっと主観が入りますけどもですね。で、右、左側がそれを形式的に示したもので、赤が予測値。青が実報告数ですので、例えばこの今お示ししているところ、11月のぐらいのところを見ますと、先に1週間前に赤が分かって、1週間後に青が分かるという、答え合わせを毎週やっているようなイメージであります。で、結果としましては、少し値がすごく合ってくるわけではないんですが、傾向としてはですね、結果的に青が上昇しているときには赤も上昇するというふうに予測できてますし、このところで見せたように下がる。下がったときには、ちょっと幅が違いますけれども、下がると予測していて、あとそこを打った後上がると予測したときには、まあ、上がっていると。ただ、もう少し右に行くと、かなり感染者数が上がったときには逆に予測しちゃっているときもあるので、精度はまだまだなんですが、まあ、初めてトライアルした割には悪くないんじゃないかなと、個人的には思ったところでございます。で、まあ、精度はでも上げていきたいということで、じゃあどういうふうにしていくかと考えているかということですけれども、やはり陽性確認者数は、今までの経験上ですね、人流の多さにどうもよるし、あと、まあ、人流だけじゃなくて、どれぐらい密室頻度が高かったかと、カラオケルームでカラオケパーティーが行われたとかですね、そんなような頻度、
に影響をされるというふうなことがですね、論文でもいくつか出てきてるんじゃないかなと思います。でこれらのデータを使えればいいですけど、なかなか密室頻度っていうと分かんないところもあると思います。人流データは携帯電話のキャリアがですね、有料で提供したりするので、まあ、使えるところもあるかもしれませんけども、まあ、それもいいですが、まあ、政策によるところもあるだろうと、そのまん延防止重点措置とかですね、あと今宮城県はそっちですけども、あと緊急事態がまだ続いているところもありますし、まあ、そういう政策で、左右されるところもあるので、どっちかというと人流そのまま使えればいいですけど、それよりも政策ある政策のあるなし1-0でですねやることもできるかもしれないと、こういう階層構造があるのである。であと、まあ、政策も見つつ、あと気温天候というのはですね、暑いのか寒いのか、雨が降っているのか降ってないのかっていうのでも密室頻度なんていうのは影響を受けるでしょうと思ってますので、このそのデータが使いづらければ気温とか天候ということでやっていくということもありではないかなと。あとワクチン接種率ですね、今だいぶ下がってきて、だいぶ下がってきた宮城県なんか特にかなり一時期と比べると陽性報告者数が減ってきてるんですが、まあ、確実ではないにしろワクチン接種率も上がってるっていうのは確かで、まあ、影響を与えてないことはないはずですし、あとデルタ株、ビータ株、カッパ株など出てきてますが、新規変異株のですね、割合っていうのも、はい、影響をするであろうと。この辺が、まあ、ちょっとワクチン接種率は入れられる、ちょっと見込みがありますけれども、まあ、入れられるんであれば、全体、こういうところに入っていくと、精度が上がっていくんではないかなと考えているところでございます。それでは、最後にですね、まとめということで、環境工学では、まあ、対象とする現象における、まあ、不確実性が常に大きいのでですね、統計モデルの適用は必須なんですけれども、まあ、環境分析というのは煩雑でお金と時間がかかるためですね、大抵の場合データサイズが小さいという問題がありまして、で統計モデルの適用に限界が生じてきたというのが、はい、明らかなところでございました。ただ、それだけにですね、未開拓な現象は非常に多いので、まあ、今回私ご紹介したのも私の手元でやっているものですので、もっと、生態工学といいますと、エコシステムですかね、その外にも出たですね、湿地とかそういうところの生物の数とかですね、そういうところなんていうのはまだまだ土木環境工学としてはこれからのところも多いので、統計学者の先生方のご参入というのを、まあ、ご興味をですね、ぜひと持っていただけると、分野として非常にレベルが上がっていくんではないかなというふうに考えているところでございます。はい、ということで、ありがとうございました。すみません、喋り続けてしまいましたけれども、もし、はい、ご質問等ございましたら、よろしくお願いいたします。以上でございます。どうもありがとうございました。でそれでは質疑の時間に移らせていただきますけれども、質問のある方は、そのままお話ししていただいて構いませんので、よろしくお願いします。ちょっと本当、私はアプリケーションユーザーとして、の立場でいつものこのですね研究会のプレゼンテーションとちょっと趣旨が違ったかもしれませんけれども、はい、よろしくお願いいたします。じゃあ私の方からよろしいでしょうか。お願いします。はい、先ほどの3つ目の話でしたかね、モデルをいろいろなウイルスに当てはめてらっしゃいましたけれども、はい、かなり結果がウイルスごとに精度が違ってたと思うんですけれども、その理屈というのは何かこうウイルスの性質とかから解釈できるものなんでしょうか。はい、ありがとうございます。そうですね、完全にこれはウイルスのこれ4つ、今、ノロウイルス、ロタウイルス、ポリウイルス、コクサキウイルスということで、示していて、みんな未遂系感染をするウイルスなんですけども、ウイルス学的には結構違います。分類としてですね。で、大きさも違って、遺伝子の長さも違って、で、あとウイルスのタンパク質の
ですね、強度といいますか、そういうのも違ってですね、はい、かなりそれぞれ特徴があるものなので、今ご指摘の通り、そういうところを反映した結果ではあることは間違いないかなというところでございますね。はい、なので加えて申し上げますと、なので、この4つの中では、例えばノロウイルスと、あと国殺菌ウイルス、この2つが比較的消毒とか、あと環境中の耐性というのが高いですね、ポリオとロタと比べると。で、まあ、今回4つ全部横並びで分析というか計算してますけれども、まあ絞って、国殺菌ウイルスもしくはノロウイルス、国殺菌ウイルスの方がデータが多いので、その分、信頼度も高いかもしれませんので、国殺菌ウイルスをメインで見ていくといったようなことは、はい、ウイルス学的な違いからですね、あとデータの多さから行うことができるというかですね、はい、そういう理屈は後付けで、することができる状況ではございます。ありがとうございます。どうもありがとうございます。他にありますでしょうか。ないようでしたら。じゃあはい、お願いします。田辺と申します。よろしくお願いします。お願いします。一番最後の4番目の、はい、下水からいろいろ調べるっていうのは非常に大事なお仕事だと思うんですが、はい、コロナの場合には非常にこういう今日のお話のような使い方もありますが、どのコロナの場合には10万人に何人かっていう非常に低い数字ですよね。そういうものをモニターすることがこのような方法でできるんでしょうかね。つまりどのぐらい実際いろいろ新聞市場などで知る限りは何か感染者の数っていうのがよく報告されてるんですが、それがもともとどういうサンプリングをやってそうなってるのかも分からないし、うん、本当はもしかしたらその10倍ぐらいいるんじゃないかというような観察をする方もいらっしゃるので、こういう下水の方からですね推定した方がより正確な情報が手に入るのではないかと思って大変期待したいんですが、その可能に関してはいかがでしょうかね。はい、はい、ありがとうございます。そうですね、下水を見ていて分かること分かんないこといろいろある中で、分かることの一つは今ご指摘いただいた通り全体像といいますか、感染者数が正確には排出者数ということになりますけれども、糞便の方にですねコロナを出している人、これは間違いなくこの今私がデータでここで扱っている陽性報告者数より大きいようです。で、それが何倍大きいかっていうのもちょっといろいろ計算結果があるんですけれども、まあ、10倍以上ですね。10倍以上ですか。はい、あるんじゃないかっていう計算もありますし、はいはい、ちょっと弱いのはその検証ができないんですね。その全体の感染者数っていうのは出てこないので、どうしても、はいはい、把握ができないので、はい、計算してもそれは検証ができなくて、どうしても言いっぱなしになってしまうという弱みはあるんですけれども、はい、10倍とかと4倍とか、はい、そのぐらいの値っていうのは出てきているところです。で、計算上も、はい、はい、その報告されている、例えば宮城県内で報告されている陽性報告者数ではちょっと説明できない量は出てきているので、下水を見ていると、まあ、そうですね、症状がない方も含めて、見ている状況であろうなというふうなことは言えると思います。そうですね、そちらの方がたくさん情報を持っている可能性がありますよね。そうですね、はい、そうなります。だから特に そちらの方がこうなんていうか政策を打つ上では非常に重要なあたりですよね。いろいろ発表されるデータっていうのは非常にバイアスがかかってるというか、サンプリングの仕方が
明確ではないので、少なくとも公表はされてないので、はい、政策当局が例えばオリンピックがやりたいからちょっと抑えるとかですね、調べる数を減らすとかですね、そういうマニピュレーションすることができるので、こういう下水だと、もちろんそれの発表もの仕方もありますが、より正確に出るのではないかと思いました、はい、ありがとうございます。それからさっき、はい、さっきの陽性率と発症率のところで、ニューラルネットワークをお使いになったということですが、これはターゲットとしては何、あれですか、実報告数をターゲットにされたんですか。その通りです。それとも別々に予測値は予測値で何か出して、それで実報告の方もだけのデータを使って予測してというようなことをされたんでしょうか。どういうふうに使われたんでしょうか、はい、ニューラルネット。ありがとうございます。そうですね、ターゲット予測しようとしたのは、そうです、報告者数、日々ですね、自治体から上がっている報告者数、はい、感染陽性をですね。はい、で、それを予測するために使ったデータは下水の陽性率だけで、陽性報告者数は使ってないという状況ですね。そうです。その場合にラグがあると思うんですが、はい、ラグも勘案されたモデルを使われたわけですか。その通りですね。その例えば今日ですね、はい、来週までの、はい、どれぐらい陽性報告者が出るかっていうのを予測するのに、はい、5週間前までちょっと遡って、はいはいはい、下水のからどれぐらいの頻度で検査されたかっていう情報を使うという。ああ、そうですか、はい。機械学習は何層ぐらい、ディープラーニングですか、それとも割合シャローな。シャローな方ですね、この場合は、はいはい。パラメータの数はどのぐらいだったでしょうか。パラメータ、この。反応パラメータの、ネットの中のパラメータの数。はい、すみません、ちょっと今手元に持ってきてなくて、すぐおおよそでいいんですが、学習データのサンプルの数に比べてどのぐらい、ですね、サンプルの数としては去年の8月からのことなのでそんなに多くなくて、30程度ですね。ああ、そうですか。はい、30、はい、なるほど。ちょっと詳細を持っていてなくて申し訳ございませんでしたけども、はい、もっと本来であれば長い期間かですね、はい、あればさらにいいと思うんですが、うん、新型コロナのことなのでちょっと、はい、1年ちょっとという、うん、ニューラルネットが一番良いとお話になりましたが、はい、良かったとお話になりましたが、ランダムフォレストとかその他の方法についてはどのぐらいの性能の違いがあったんでしょうか。少なくともこのですね、ランダムフォレストと、まあ、主には比較はしたんですけれども、そこをちょっと定量的に比較はしなかったんですが、そうですか、こういう本当に傾向ですね、上がってる時に上がったと予測してるとか、うん、下がる時に下がったとかっていうところはランダムフォレストの方がちょっと弱かったといいますか、正答率、はい、傾向を読むところが、まあ、逆に読んでしまうところがちょっと今回は多かったので。ああ、そうですか。この図を見ると、赤い線、はい、左の図ですが、はい、赤いところがトンと落ち込んでますよね、1月、2月あたり。はい、このあたり、はい。このあたりは、ニューラルネットが科学習をしたのではないんでしょうかね。このところは、そうですね、ありえるんですが、この科学習をなんとかしなければいけないっていうふうに思ってるんですけど、例えば、仙台は確かですね、仙台のサンプルを使ってこれをやってると。ああ、でその30何個ぐらいのデータでやってった時に、仙台市内の話をしていく分にはまあやれちゃうのかなというところありまして、ただこれを東京に使うとか札幌に使うっていうのはそのまま多分できなくて、はいはい、ということで科学習が起こってるので、ああ、これは東京のデータを使わなきゃいけないし、札幌だったら札幌のデータを使わなきゃいけないということかなというふうには考えてました。はい、それからニューラルネットにしろ何にしろターゲットの
ターゲットのですね、あのロスファンクションをどのぐらいまで取るか、つまり例えばある季節だけでターゲットでやるとやった方がよりいいんではないかと、はい、オーバーオールでやってしまうと、あのそうです、ね、どっかで得するのどっかで損するというトレードオフになってしまうので、ある種のなんていうローカライズした方が、あの目的関数の設定としては良いことが多いのではないかと思いますね。さっきのあの佐賀さんのお話、あのなんて質問にもありましたが、あの別の話ですが、そのウイルスの違い、ウイルスじゃなくて何でしたか、あれは、はい、ウイルスの違いです、はい、ノロのウイルスの違いによって、はい、あの反応が違う、もちろん非常に違うわけで、それを全部のものに対して良い方法なんていうのにすると非常にまず、あの間違った予測をしてしまいます、選択をしてしまいますよね、はい、そうですね。そうすると各今あの今日なさったように各あのウイルスに対して一番良いものを見つけてくるということにどうしてもなりますよね。そうですね、はい、うん、ありがとうございます。それからだからどうすればいいんだ、つまり多目的関数になって、もしあのこの制御するというかコントロール変数をいろいろ制御するのはそのこのあの何ですか、あのウイルスによっていろいろ変えるわけにいかなくて、あのコントロールするパラメータはもう決まってるんでしょうから、そういう場合にですね、はい、どれにターゲットをするかっていうのが非常に難しくなりますよね。そうですね、はい、だからそういうものに対してなんか多目的関数的な、はい、学習をするというようなことも考えるべきではないかと思いますね。はい、そうですね。ちょっと多目的関数化のところは勉強不足で、どのような感じになるのかは今出てこないので、私もよく分かりませんが、はい、コンセプチュアルには何かそういうことが必要な感じがしました、はい、はい、ありがとうございます。そうですね、まあ、非常にこれ大事な、あの下水でいろいろモニターされるのは非常に大事なことだと思いますので、どうぞあの研究をお続けになって、はい、特にコロナのように非常にあの冷数があったか、何ていうんですか、確率が非常に低いものに対しするものに対するこの下水でのいろいろモニターっていうのをどのぐらい可能であるのかっていうのをいろいろお調べくださると、非常にあの我々日本人にとってもありがたいんではないかと思いましたが、はい、ありがとうございます。これはあれ、まあ、仙台の場合はあの人口が多いのでいいんでしょうが、非常に小都市の場合などは場所によって、あるいは東京だって例えば江東区とか山手とかでいろいろこう違うのかもしれませんよね、あの流行るところが、あの人口の構成とかによっていろいろ変わるので、そういう場合にはどういうふうになるんでしょうね。地域、つまり下水も一様ではないので。そうですね、あの一つはあのこれは流入下水と言ってまして、下水症に入ってくるとこの水を取ってるんですけれども、ちょっとこう時間的な本当変動が多いのでつかみ損ねるときはあるんですね。でそれよりもあの我々がそのまあコミュニティの中で話しているのは、その後に活性汚泥っていう生物処理の反応層がありまして、本当下水処理のコアのところなんですけども、そこを見た方がちょっとその固形物の方に新型コロナウイルスの粒子が行きやすいようなので。ああ、そうなんですか。そうするとそこにこう滞留時間とかございますから、少し時間的に平均化したあのデータになるんじゃないかと。ああ、そうです。こともあります。なので規模がちっちゃいところだとそっちの方がいいかもわからないですね。そうですね、はい、それで今日のお話ではあのこう時系列的なダイナミクスが入って考慮されてないように思いましたが、本当は時系列的に
最初の方のお話でもあのダムの話でしたっけ、ある程度短いサンプリングを時間間隔でサンプリングされているんなら、はい、このダイナミクスこと自体もいろいろ情報を持ってるはずですよね。はい、その通りですね。だからそういうものを使えるようにするには、はい、まあ我々機械学習の方を使えば結構そういうものをピックアップすることができると思いますが、はい、だからまあ打ち切りの情報を非常にこのなんてシミュレーションの結果ですが、はい、正規分布を仮定してっていうんじゃなくて、はい、もっと、はい、あのアダプティブにですね、大胆に機械学習の方法を使われた方が成功するのではないかという感想を持ちましたが、はい、ぜひちょっといつもこの辺のあたりついて回る問題ですので、はい、さらに、はい、発展はしっかりしなきゃいけないなというところでございまして、はい、ありがとうございま す, です、ね、どうも大変興味深いお話をありがとうございました。ありがとうございました。下水のコロナの話でちょっと一個だけ付け加えさせていただきますと、今本当に政策にどう使えるかっていうところには来てまして、国交省、まあ、下水の方は国土交通省の管轄で、一方新型コロナウイルスはもちろん厚生労働省の管轄でっていうところあったんですけど、今内閣府がですねちょっと温度を取って何か使えないかっていうのは実際に始まっています。あ、それは素晴らしいですね。でこれは言っていいって言われてますけども、選手村の検査も行われてたそうです。その内閣府主導で。ああ、そうですか。実際使われた気配はないんですけども、今回は。ああ、はい。でも、はい、何人ぐらいですね、排出した人がいるようだとか、あと、症状出てる陽性者一人もいないんだけれども、ちょっと気をつけた方がいいだとかですね、そういう。ああ、そうですか。はい、警報を出すように、はい、我々としてもそう使いたいと思ってますので。そうですね。はい。で、まあ、あとはこの予測値、私の手元ではこの予測値を、まあ、少しちょっと10月ぐらいになっちゃうと思いますけども、仙台市向けにですね、毎週ちょっと出そうかなというふうに思ってます。今仙台市と市役所と調整中ですけども。ああ、そうですか。はい、そうしますと、まあ、向こう1週間このぐらい報告者数が出るので、はい、どれぐらいですね、救急のですね、人員が必要かとか、そういうところを病床が必要かとかですね、その辺に使っていただけるんじゃないかな。ああ、そうですね、そういう予測にも役立ちますよね。はい、そこはちょっと早めにやりたいなと思っているところです。うん、どうもありがとうございます。ありがとうございます。他に質問ありますでしょうか。じゃあなければ今日のセミナーは終了とさせていただきます。佐野先生どうもありがとうございました。はい、本日はどうもありがとうございました。